こんにちは、しがるさん。いつも応援ありがとうございます。今回は動画を送っていただきましたね。私も共通する思いがかなりあるところなんですけども、人体実験といえば人体実験なんですよね。言ってみれば医療ってのは、軽度な人体実験の連続か、それとも強制的な人体実験の連続とも言えるんですよね。私たちがインフルエンザワクチンっていうのを以前打ってたと思いますけども、あれがですね、拒絶反応が出る方もいるということで、多分ね、接種が個人判断になった時期があったと思うんですよ。私もなんか知らないうちにね、小学校では1年に1回何か分かんないけど注射打っていたっていう経験があったんですけども、あれがだからインフルエンザのワクチンだったんでしょうね、予防接種というの。あれがいつの間にか義務化ではなくって、もう個人の判断でクリニックで打つようになっていまして、そうなると接種率ってかなり落ちるんですよね。あとはHIV 訴訟っていうのがありましたけども、血液製剤、厚生労働省が、輸入してきた輸血用の血液製剤が、なんとね、エイズウイルスが入っていたものが拡散されてしまって、結局それも発見が遅れて、ひどい目に遭った人がたくさんいてね、なんともいないところだと思いますよね。だからいわゆる、政治の限界で言えば政治の限界なのかもしれませんけども、本当にね、不都合で不合理なことが数限りなくね起きてますね。本当になんかこう忸怩たるものがあるんですけども、これも私たちが正しい指導者を選べなかった月が回ってきたのかなと思いますんで、やっぱりね、次回の選挙では正しい人を選んでいきたいなと思いますし、正しい人を選ぶことを国民の皆さんに期待するかなというところでございます。もちろん私も正しい人を選べるとは限らないんで、自分で選択したリーダーを選んだ結果は、甘んじて受けないといけないのかなっていう覚悟はありますけども、しかしね、なんか今回のことは、まだまだ分からないことが多くって、どうしましょうって感じですね。私も、おそらく指導者だった場合、何から手をつけていいのか分からないっていう状況の中で批判を浴びて、がっくりするんじゃないかなと思いますね。菅さんも期待の大きい中で始まったんですけども、結局は支持率も大幅に落としてしまって、かといって野党に頼ることも我々できずに、どうしたもんですかね、これはね。いやー、またね、いろいろとお話聞かせていただけたらと思いますんで、よろしくお願いします。どうもメッセージありがとうございました。